あれね、雨っぽい雪がね。雨っぽい雪。雨っぽい雪。はい、どこしはい、わかった。普通に行けば1時間56分。どこまで？大きいやホテルまで。あ、マジでそんな近いの？まあ、あと92キロだからあ、ね。そんなもんか。大きいやだからドライブしながらか。そうだね。いつもと違う方の上宝の方から行くか。いつもと違うところ？なんかいつもだとさ、158号に出ていくけど。あ、そうやったっけ？そうそう、でずっとひたすらさ、ほのひだいらとかのあっちの方から行くけど。ああ。まあちょっと違うルートで行ってもいいかもな。そうだな。はい、分かったよ。髪をかんでる。ははは、いいね。あれも道の駅だよね、確かね。道の駅あったよね。あるある。じゃあ、ブドウ飲みたい、ブドウ飲む。スーパー髪をかんでる。ブドウ飲みたい、ブドウ飲む。ブドウ飲みたい。スーパー髪をかんではだいぶ山奥だったわ。あブドウ飲みたい、ブドウ。はい、わかりましたよ。あ。有見に行くときにでも行きますか。そうだね。ブドウ欲しい。スカイドーム髪をかな。ああ。ちょっと行ってみブドウ飲みたい、ブドウ。はい、開けるよ、今。まあ、いっそ41号線の方に出て、高山本線と一緒に行くっていうのでもよかったけどね。ああ、そりゃそれでありだな。だったらさっきのとこ戻って曲がらないか。ああ、もういいんじゃない？そうだよね。さっきのところって硬い。ちょっと待ってね。開けましょうか。欲しい、金ちゃんも。あ、開いたんだね。なんていうの？重たいから気をつけて、落とさないようにね。美味しいですか？美味しい？美味しい？言わせる。あ、いい匂いするね。ママ？あ、後でいいや。ブドウジュース。美味しいね、ぶどうジュース。とりあえず麦茶飲んだから美味しいんだね、寒いぜ。そうね。マイナス2度だって。腹にくるぜ。大丈夫か？凍ってるかしら。ああ、怖いね。おっかないね。ああ。もぐもぐしたいの？それってしたいの？ワインのように。ぶどうだもんね。あそう。おいしい。降りたい。早くない？眠ったかな？遊びたいんだな、君。いやー、ちょっとここは雪をもっとしてるんだね。後でたくさん遊ばしてあげる。海鮮欲しい。ここにはねえな。ここにはねえね。関西本線はないね。高山本線を探しに行こう。そうしましょう。がっつり雪残ってる。がっつり雪残ってる。俺先週とかここどんな感じだったんだろうね。多分路面は白いかな。雪いっぱいあるね。いっぱいあるね。いっぱいあるね。なんか写真は見たことあるけど真っ白系だよ。真っ白けか。降りますもんね。今週はちょっと天気良かったから、こうん。んなんやけどって感じやな。そうね。で雪とかで通行止めになることあんのかな、この道って。あんまり通行止めになってるイメージはないね。ああ、さすが国道。除雪も入るし、あ、そうだよな。ちょっと高山に抜ける道やしな。そうだよそれへんの困りそうだよな。な。うん。
っても構わんぞ。ちっちゃいね。ちっちゃいかな。これ結構でかいものだと思ったけど。飲みたい。美味しい。濃いね意外と。欲しい銀座。ぎゅっと濃いって書いてあるからね。ああでも果汁100じゃないでしょそれ。違う20。おじゃみみたい。ぶどう一房分とポルフェノールだって。ポリフェノールか。それはいいね。ポリフェノー君のぶどうジュースの思い出はのどみなんだな。ル。なぜだ。多分ホームで飲んだんだよね。そうだっけ。なんかそんな気がする。ああなんか自販機で何か買った記憶はあるんだけど。で多分それがね、その時はぶどうだったの。そうだったっけ。メイビー。Perhaps。駐車場入れるのか。はあメセセラギのそうね。除雪の壁に阻まれて、ね。まるで青森の実家のような。飲んでとだ。あれはねひどい。限られてるよね車入れるとこね。自分で溶かさんと再現してるそうだよね。感じだから。毎日どかさないとどんどんだって高くなっていくし硬くなってくる。そうね。やっぱ融雪システム作らんと。ああいや地下水通ってたらね活用すべきよ。と思うけど。いや弘前はそうね。弘前はね地下水使いて。問題ないのかな。おいたい。もうちょっとしたらな。あし。ように白くなったの？だいぶ白いな。ゴリゴリしてるの？私がちょっと溶けるの？私がそうね。じゃあママにもはい。ぶどう美味しいね。美味しいね。もうちょっとだね。君全部飲みそうだね。しばしばじゃないよそれ。しばしばがいいの。あ、殿下の本当ブドウジュースがここで使われるとは思わなかったね。いや仕方がない。仕方ないしな。買いに行って出費かさむよりはこういう時に使うべきだ。だ。ただ1回で飲まれるとちょっともったいねえな。もう飲まれるよ。マジでマジでよく飲むね。黒はそうだ。あ、眠かった。ちょっと道譲るわ。ピボーベーボー。ジモティー。うん鈴鹿だったよ。全然ジモティーじゃねああいい景色だ。ね。うまそうでねがいい。うまそうだね。ないないしたね。はい、ごちそうさま。今、全部飲んじゃったね、もう本当に。大半飲んだらママ飲んでいい。もう飲んでいいっつ入っとらんから。ひどい。もう飲んだき。ちいちゃんが全部飲んじゃった。パパだよね。お家を建ててんじゃない？お建ててるかリフォームかわからない。どちらか。一応持ってるね。いつも持ってるね。すごいね。すごいね。いいとこあった。いいとこあった。いいとこあ
それで県道に変わるんだよね。県道に変わるよね。ここも県道じゃない？あ、ここまだ国道っぽいよ。まだ国道か。もう73だ。あ、そうだね。そこの分岐を左に行ったら国道で、まっすぐが県道なんだよね。なるほど。いい字かな。はいはいはいいとこあった。いいとこあった。ほんと。いとこあった。どこにあったの？いとこあっちあった。ほんと、あっちにいいとこあったのか。いとこあったいっぱい。そう。いとこあったいっぱい。そこ左折が左折が国道だね。途中までしかない国道だね。まあそうだね。で高山方面。ちょっとね、石のとこまで行ってみたいよね。ああ、ちょっと気になるよな。そう。本当はあっちのね、西側の道路までぶち抜きたいけど、多分作ってるのか諦めたのかわかんないけど、どう諦めたのかな。なんだろう。レガス。あ、洗車した車が瞬殺で汚れていく。まあ雪ああ、そうです。走りゃ終わりだよね。まあスカだね。スカだね。スカだね。再び洗車するしかね。また洗車するさ帰ったら。寒いけど。あ、北海道住んでる。ねむねむタイムするかと思ったけど、ちょっと抗いたいな。あ、そうなんだ。まばたきが重そうやったけど。おお。じゃあじゃあそのまま寝てしまえ。ねそのまま寝る体勢やから。え。いい感じ？いい感じいい感じ。さすがによかった。電気ついてほしいっていうか広場なんですよね。一応ヘッドライトをつけてるんだよね。つけてるって言ってる。うん。そろそろ西宇部峠。ちょっと明るくなってきた。明るくなってきた。明るいね。雲の隙間。行きたい？しっこ行きたい？行く？トイレ座る？本当？座るとこない。西出峠にトイレとかあったっけ？あるわ。行く？行ってみるか？マジで？行けないな。行けないな。行けないことはないけどちょっと大変じゃない？ちょっとやめとこう。やめておこう。西宇部峠着きます。
ごめんねケン君、やる気出してくれたのに。けど多分行かないと思うんだよね。あ、本いや当？じゃあ後で行く。健太郎ね、車降りるために嘘つく時あるからな。そうなんですよ。立ち悪い。そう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 。すごいなんか訴えられてる。どうしよう。いやーちょっと厳しいな。今はそのまましても大丈夫だよ。そうだよ、今ねもう、ついてるからね。そう、もうおむつにねぶちまけちゃっていいんですよ。いやー、このやる気が本当にあるんだったらそれを生かしてあげたいけど、なかなかちょっとそうなんですよ、難しいところで言われたら。タイミングがな。マジか。行くか？行くか？もうちょっと我慢できるか？はい、じゃあせせらぎ街道だったらもう一個道の駅あるわけだ。道の駅あるけど、先だなそこでまだ先か。てか道が違うからちょっと左行くけど158やでね。結構戻るっけ。富山にシーンだもんね。あ、そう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 。ちょっと我慢してね。どっかコンビニ寄るか。めっちゃ眠そう。みたいな。もうちょっとな。もうちょっとで降りれる。おお。ああああ。ロードノイズがいいですよ。そうね。ああ。たまにバンプが。バンプなのか雪なのかよくわかんないけど。行こうね。ちょっと待ってね。ちょっと我慢しようかな。もうちょいな。トイレ行きたいね。ちょっと待ってね。だいぶ先かもしれんか。白い。おむつにしちゃっていいんだぞ。完全に白くなった。今白気です。あこれが警察をしてあげたいんです。あ、そうですね。いい景色じゃないか。高山27キロ。峠越えても北側の方がやっぱ雪あるね。それに行くぐらいまではうん父の家に行ってるし、ああ、結構残るのね。日当たりとかがまあそうだよね。太陽が当たらない。うん。
かりませんな。太陽出てきた。太陽が出てきたね。いい家。これ作ってた家やな。あれいい。さっきのか。いやいや、いやいいね。太陽が出てきた。太陽を出てきた。もう明るくなってきた。中国も出た。お、太陽が出てきた。そうだね、出てきた。太陽が出てきた。太陽が出てきた。痛い？どこが痛い？したい？みんなが眠いのか。大きい雪の塊が落ちてる。マジで。ああ、どっからか転がってきた。おお、すごい転がってきた今。マジ？雪の塊がゴロンゴロンってさっき走っとったと思って。ああ、ほらあそことか。これこれ。俺はバイク無理だ。無理無理無理。ああ、ゲーした。ケンちゃんゲーした。なんかすげえでっけえの落ちてる。おでっけえの落ちてるよ。おお、ゴロンチョ来たね。じゃあ対向車いなくてよかった。本当だね。落雪注意だわ。ちょっとちゃちゃっとこの道切り抜けてえわ。なんかでけえの落ちてきて来られちゃう。たまったもんだね。今来るってやだね。しかもちょっと引いてくるから危ないね。そうね。来そう。溶けて落っこってくるかもしれない。トンネルだね。うん。もうすぐだよ。うん。すぐお外だ。そうだよ。ああ、わかんない。どうだろう。でも結構車通りあるよね。冬でも結構車通りあるよね。あると思う。あ、でもだいぶ少ないとは思う。やべえ、めっちゃ固まった。ツーリングがまずいないし。ああ、確か
ちょっと眠気我慢しすぎておかしくなっちゃった。ちょっとそこにやばい低すぎる。さケケ戦わなくていいんだもんなんかつぼっとる。多分ね
寒いか。寒いか。七森清美寄ってく。ね。寒いか。ちょっと戻ったっけやね。そうだよね。そんな戻んないもんね。ここまでバス釣りはもうさ、ちょっとね、雪出てるね。除雪除雪。中だね。そうだね。あ、あれ除雪車が働いてるよ。そうだね。うわトラップが。ー、トラップだ。でも穴森清美でちょっと降りようかな。あ、見ましょう。つまりあっち行きたい。あっち行くよ。いずれは。そういずれは。雪だ、雪だ。アスファルトって走りやすいな。そうね。で、改めて。改めて思うね。雪の塊。これ左じゃん。左。信号機だ。よかったね、ケンちゃん見たかった信号機だよ。あ、ついに信号機だ。何色？赤とまで。あ、正解。さあ、赤止まるだろ。少ないくせになんだよ。ないものみたいだ。そうだな。うん。まあすぐだ。
これ高山の人ももう高山西から乗っちゃった方が早いのかな、こっからだと。高山西インターから戻って、どっちが早いんだろうね。下で行くのともうちょっと戻って上に行くの。ああ、上の方が早いと思う。ああ、やっぱり。目の前だからね、インターが。ああ、そっか。2キロもうすぐだな。と思うけど。でね、合掌造り集落70キロ。70キロです。結構ある。うん、結構あるね。まあもうあそこも富山のとこ県境やであ、そうだよね。な。なんて立派な除雪車たちだ。いやー、さすが雪の降るところ。来てますね。あ、つららがすげえ。立派なくしゃみで立派なよだれが飛んでること。つららがさ、すげえ痛そう。さ、痛そうやね、これ。痛そう。ほら、でかいよ、氷だよ、ケイちゃん。すごい立派なつらら。すごい、風のせいかさ、中に行ってさ、窓にくっついてるよな。そうだよね。うん、氷。斜めっとるぜ。氷でかいやっぱりね、これをね、パキッと割ってね、ぐさっと刺すのが好きだったんだよ、これ。なんちゅう遊びじゃ。なんか大産地とかに行った時にでっけえ。昔は冬場行っとったからさ、ああ、はいはい。めっちゃできるやん。まあできるよ。パキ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 ってやって、それを順番にこう雪積もってくるサクってサクッ。でけ氷だな。それがあなた流雪遊びですね。ぐさぐさぐさ。氷だよ。おお、つららつらら。トゥララ。どこも立派なトゥララだね。黄色いはしご消防車、君大丈夫？夢の中に行ってるんだよ。うん、夢の中だね。あっちでまたいつかね。もう道の駅着くよ。ああ、ついてるぜ。本当だね。さすがだろうだわ。ほほほ。これジェーキこれ。うんうん。これ近所行きたい。うん、これ近所行く。あそこで遊びたいってことか。とかにそういうことだね。これ近所行った。うん。ジェーキこれ。ジェーキこれ。うん。喉の調子が微妙ですか。乾燥にやられた感がいて、おっさんが住んでるよね。なるほど。やだわ、親父と同居なんて。私ですか。親父。これ近所行きたい。行こうかね。さて、どこに止めようかな。1駅だ。あ、右の普通の駐車場だと行ける。まあそうだよね。ちょっと右で空いてるとこ探しよう。手がめっちゃ空いてる。ガラガラだね。これ近所行く。おっと、エルグランドが来ちまったぜ。エルグランド。ああ、
うわケンケン左側だからこっちの隣やこっちもいいか。狭いな。そう雪のせいで狭いね。だからみんな左に止めたのよ。あ確かにこれはね大丈夫よ。あの狭いところで駐車をしてきたところ余裕だね。これぐらい鼻くそだね。雪欲しい。で雪欲しい。行こう行こう。はい到着。